Thank you.
紹介していきたいと思います。お願いします。はい、姫ごと絶対値の白色担当ゆきゆきゆいです。よろしくお願いします。はい、姫ごと絶対値の緑色担当一ノ瀬恵真です。よろしくお願いします。エマちゃん。はい、姫ごと絶対値のピンク色担当ゆうらです。よろしくお願いします。ってなったよね。そうでね、お気づきの方シナホラといると思うんですけど、まだ気づいてない方のために言うのですが、今日はバンドセットです。この反応は気づいてたのかな。気づきました。気づいた。おお、ね、気づいたらすごい ね気づいたら結構すごいよ ね、 すごいね。そうやるね。姫ごとのね、あんな曲やこんな曲がこの後バンドセットでまだまだ聴けますので、はい、楽しんでいってほしいなと思います。はい、それでは次の曲まだまだ盛り上がっていきましょう。一緒に踊ったら楽しいので踊ってみてね。聴いてください。完全殺人ダッシュ計画。Come on!
Thank you.
いね。すごいね、楽しいね。楽しいです。ゼップだ。ゼップだよね。すごいね。あのゼップすごいね。すごいよね。なんて説明したらいいんだろう。なんかさ、すごいね。ゼップ新宿さん初めてだよって。はーい。わあ。初めてよね。姫ごと絶対値に。ね、嬉しいね。すごいでしょ、ゼップ新宿さん。すごいよね。ユーラが作ったみたいな。すごいだろ。すごいよね。すごいだろ。すごい。あとあれだ、入り口にスタンドフラワーを出してくれてて、うん、ね。そう。ありがとうございます。出してくれたのもありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。しかも嬉しい。ちゃんとメンバーカラーでね、嬉しいよね。そう。そうありがたいですね。大変ありがたいでございます。今日はですね、あの見ていただいたら分かると思うんですけど、はい、今ステージの上になんと17人のメンバーが立っております。すごいよね。すごい。はい。このゼップ新宿さんっていうのが4月にオープンしたんですけども、うん、なんと、うん、今日姫ごとのこのライブがステージ上の人数一番多いそうです。されちゃったら、あ、バドさんのうちらから推し変される可能性がある。かっこよすぎてさ、そうね、あるね。そう、いっぱい隠そう。そう、隠していっぱい隠そう。そんな感じであるね。はい。今日カメラがめっちゃ入ってて、ウーラすごいよ。え、すごい。全員後ろ向かないで。ユーラ、あ、ユーラ可愛いですね。ユーラしか映ってないわ。すごい。もう一回やって、可愛い顔。もう一回やって。これがね、フィリピンとタイでめっちゃ流されるんだって。イエーイ。そう、決め事ね、これが終わったらね、あさってぐらいからフィリピン遠征がありまして、はい、2週間海外進出ですよ。そう、いろんなところで決め事が見れるようになって嬉しいなと思うので、私たちも気を抜かずに可愛い顔で最後までライブしたいなと思っています。はい、そうですね。すごい嬉しい。そう、嬉しいお知らせといえばもう一つございまして、はいはい、もうなんか今日もめっちゃ楽しいじゃない。でも今日が終わったらさ、次の楽しいってなんだろうってなるじゃない。うん、姫ごと絶対実は来年の予定も決まってありまして。おー、なんだろう。来年、来年2024年7月の3日、恵比寿リキッドラムでワンマンライブがあります。7月の3日。 OK。 はい、もうスケジュールに入れといてください。入れといてください。はーい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまずは今日まだまだ楽しみたいと思います。そうですね、はい、次の曲も楽しんでいきましょう。好きな曲やるから、好きな曲を。
大丈夫、お水とか飲む。飲む。飲んでいいよ。あ、お水飲みな。飲んでね。お水飲みな。今日すごいね。なんかあっという間、あっという間すぎて。いつ発表したんだっけ。冬1月ぐらいだよね。元旦新年明けて。そうだよね、うん、そこから半年前くらいかな。じゃあ発表半年以上前。そうだよね、110日前とかだった気がする、ね、だってカウントダウン始めて、ね、そう、あ、まだ夏かって思ってたのに。そう、あっという間に来た。あっという間に来たし、はい、今もふわふわしてるんだけど、まだ時間ない。そう、ね、そう、そうなの。今日なんで100円のチケットになったかというとね、はい、あの姫ごと絶対値のツイッターに動画を載せたんですけど、そっか、もしかしたら知らない。そうそうそうだよ、だってこうやって道で通ってて、あ、100円だからちょっと行ってみようかな、そうみたいな。そうだよね、そう、ちょっと行きさつをさ教えてあげたらどう、はい、そうですね、なんかある日突然、お前ら絶対新宿でワンマンやるよって言われて、ってドキドキしてる中に急に運営さんが箱を持ってきて、でかい箱を渡されたんだよね。でかい箱を持ってきて、くじ引いてみって言われて、エマがね、エマがね、違う、じゃんけんだよ。何が違うんだよ。だからその違くないだろ。エマじゃん。同じ確率で君らがその番になる可能性はあったよ。まあね、じゃんけんで選ばれたのがエマだったんだよね。そう、エマがね、たまたまね、くじを引いたの。それで引いたのが100円って書いてあって、うん、私ももらえると思ったんだよね。そう、正月だったし、ね、そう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 。ただチケット代ですって言われて、こうなった。こうなってしまった。でも、うん、嬉しかったよね。あの100円って決まってさ、うん、こうシンプルに1枚買ってくれる君もいれば、たくさん買って自分の友達たちにいいよって思って渡そうと思ってくれた方々もいるじゃないですか、うん、そう。で、姫ごとって集客の目標とかそんなにないからさ、うん、その日会いに来てくれた君が楽しんでほしいなって思ってさ、ライブ毎回してるけど、その純粋にさ、姫ごといいなって思って自分以外のチケットを買っていっぱい配ってくれるっていうことがどれだけ嬉しいか分かってないよね。本当にありがとうって感じだよね。100円とはゆえ、そうだよ、これはお金が支払われるものじゃない。そうなの。それにさ、自分でお金を出して配ってくれるってさ、姫ごと絶対じゃ好きじゃないとできないことだと思う。いや、そうなんです。だから配ってくれた君も、配ってもらって会いに来てくれた君も、本当にありがとうございます。ありがとうございます。姫ごと絶対値はデビュー前にみんなでどこでワンマンライブしてみたいみたいなお話をみんなでしてて、ゼップって誰かが言ったんだけど、デビュー前だから、なんかデビュー前だから、そんなの無理だよみたいな、そんな怖いよみたいな感じで流れちゃったんですけど、ずっとこのこんな空気にするつもりじゃなかったんです。7年前くらい。そうだね、デビューの前にその話をみんなでそこでやってみたいかなっていう、もうなんか妄想に近いよね。そう、やりたいとかじゃなくて、ゼップでいいよねみたいな感じで、やってみたいよねくらいな感じで流れちゃったんですけど、7年間ずっとこの5人と君で姫ごと絶対値、楽しいこといっぱいやってきて、今日ここで ZEP でワンマンライブができていること、それを君に見てもらえることがとっても嬉しいです。今日来てくれて本当にありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、10年後も20年後もこんな感じで活動していきたいなと思っています。私たちは君のライブアイドルだけど、君がもう世界中の人に自慢したくなるようなアイドルで居続けます。それでは次の曲聴いてください。絶対値。
Yeah.
I'm not afraid to die.
そか。やつにがいりすぐ逃げて。あいつだるいとか。幽霊ショーを男は信用できないの。だけどやっぱりこの7年自分たちも世の中もいろんなことがあって、そのでも君のライブアイドルでいたいと思ってずっとこうやってやってきて、どのライブもね会いに来てくれた君に向けてライブをしてるから気持ちは一緒なんだけど、こういう大きなとこでやりますとかって言った時に、こうなんていうのかな、君のためにやってるけど、こうやって君を一人一人見ると、あ、君のライブアイドルでずっとやってきてよかったなって思うし、そうやって思わせてくれるから、まだまだ秘密事絶対値5人でやっていきたいと思っています。今日本当にありがとうございます。ありがとうございます。まあ今日君のライブアイドルって、もしかしたら初めて秘密事絶対値のコンセプトを聞いたって人もいるんですかね、もしかしたら。おー、あ、お、うん、ありがとうございます。
そう、姫ごと絶対一は君のライブアイドルっていうコンセプトで活動してて、まあ、さっきももちゃんが言ってくれたみたいに、あの集客とかずっと気にしてこなかったんですけど、やっぱり続けていくうちには目標だったりとか、そういうのも目標ちゃんとね、立てたからにはやっぱり達成したいなっていう私は気持ちは持ってて、やっぱそういった意味ではこうやって ZEP とかで来てくれる人っていうのがすっごいすっごい大事だなって思ってます。本当に今日はありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ですが私たちはやっぱり君のライブアイドルなので、こうやってすっごい大きなあのライブハウスでできたことはすごい嬉しいんですけれども、どんなに大きく私たちがどんなに売れても君一人にライブしたいなっていう気持ちはずっとずっと変わりません。1年後も5年後も10年後も姫ごとは続けていきたいって本気で一人ずつきっと思っているし、はい、ずっとずっと私たちは君のライブアイドルでいますので、よろしくお願いします。聞いてください。リピートネガティブモーニング。平日で早い時間から姫ごと絶対値のことを選んで会いに来てくれてどうもありがとう。今日お仕事だから来れないって、でもチケットを買ってくれた君も、姫ごと絶対値のためのチケットを配ってくれた君も、姫ごとのためにチケットを買って会いに来てくれた君にライブをします。
て。
あ、映ってる？映ってる？映ってるの？ユーラ、なんでそんな顔映るの？ダメだよ。あ、じゃあ、あれよ、座って、そこからさ、前に行ってあげて。そうだね、私は後ろに、マンドさん見てる。マンドさん、後ろに並んでいただいて、手とか上げて、色アピールしてもらって写真撮るとき、ね、せっかくなら下がんで下がんで、あーよ、はい、チーズ、はい、チーズっていうの、あれしないの、ユーラが好きなやつ、言ってくれるかな、ユーラが言ったら言ってくれるよ、決め事って言ったら絶対1位って言ってくれるかな。ありがとう。みんなお手手とか上げた方が多分見えますよ。お手手あげて。準備はいいですか？いいか。いくぜ。いきます。はい、姫ごと。お、もう一回、もう一回行きます。いくよ。はい、姫ごと絶対一。どうだ。ありがとうございます。ありがとうございます。わーい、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 ありがとうございます。はい、ありがとう。じゃあもう一回閉めて。そうだね、最後のご挨拶を。映ってくれてありがとうございます。以上、私たち5人で夢ごと絶対値でした。またライブハウスで会いましょう。バイバーイ。バイバーイ。ありがとう。来てくれた。
かも知らなかったのよ。そう、びっくりした。いつ口を滑らせるかさ、ね、言っちゃいそうになっちゃった。本当に素晴らしすぎてね。で、やる曲どうしようか。何しよっか。何したい。どうする。決まってないんだよ。そうなんだよ。アコールやると思ってなかったからね。そうね。何がいいかな。やった曲の中で譜面書いてないから、はい、今日やった曲の中で、はい、そうです。え、大地さん、何一曲ですか。あの、そう、あの、あんなバンドさん大阪に戻らなあかん。全員大阪の方から来てるから。え、そうなんですか。じゃあ一曲じゃないとダメかも。何やる。13曲できるけど、どれがいいか。13曲できるって。13曲やりたいね。13曲やる。どこでいい。13曲やる。13曲やる、ね、え、だから無理やって。本当にちょっと やるの。逆に13曲やれば始発来るかなと思って。確かに。夜通しで。さて何しようか。せーのでやりたい曲言う。いいね。せーので言う。いや待って、決まってないもん言ってもらうよ。せーので。いいよ。あ、一番聞こえた曲にしよう。これ一致したら感動するよね。すごいよ、もう長谷川大地急いで押すんだから、パソコン。押すじゃないから今日。そうだった。そうだった。いくよ。せーの。ちょっとあのまだチェロが来てないですね。いいよ。どうしたの。お姉さんがいない。お姉さんがいない。奏でていただかないと。ちょっと待ってね。お姉さん、大阪帰った。帰っちゃった。帰っちゃった。帰っちゃった。帰ってないって。帰ってないって。でもすごいね、多分正三角形ってやつだから。でもさ、MC でもさ、ちょっと触れたじゃない。やりごとがさ、あのおメンバーが変わらずにこう、そうね、続けてこれてさ、あのデビューの前にジェップでワンマンができたらいいねって言ってさ、最初にできた曲をさ、やっぱできたら素敵だなって思った。そうだね。そうだよ、正三角形が一番最初の曲だからね。そうだよ、やりたい。やばちょっと押し変しないでください。わかりますよ。美しいですよね。お姉さんが美しいのは知ってるんですけど、はい、押し変しないでください。本当にごめんなさいね。本当にすみません。恥ずかしい。恥ずかしい。チェロの方が来るのを待ちますか。ゼップってでかいね。そうなんだ、はい、広いね。すごいよね。いらっしゃいましたね。すみません。そうだね、確かに。よいしょっと。じゃあお姉さんの合図で始める。そうだね。お姉さんが大きい声で正三角形って言ってください。なんでだよ。ちょっと待ってな。照明の卓が固まったから、もう照明動かさずこのまま行こう。はーい。あのインディーズアイドルはどこでもどんな状況でもライブできるんが最高やろ。そうだそうだ。これは行こうぜ。
ちゃった。誰もさ終わりたくないから閉めないね。何が閉めるんだろうと思ってたんでしょ。終わりたくないから黙ってるけど全員黙っちゃった。あのね、あのね、しばくよ。ホテル一泊しか取ってない人おるから。そう、帰れないですね。帰れへんくなっちゃう。じゃあ、嬉しいね、本当に。はい、嬉しい。ありがとうございます。まだまだね、一緒に続いていくからね。今日終わっちゃうの寂しいけど、またライブハウスで会おうね。それでは、どうぞ。以上、私たち